もう大丈夫だ。やったな。誰だこんな時間に。はいはい、今開けます。吸ってくださったお礼に参りました。おいおいおい。もう大丈夫だ。帰れよ。助けてくれてありがとう人間。必ず恩返しをするわ。なんだ今の音。約束通り来たわ。まさか。あの魚、あなたに海の恵みを持ってきたの。どうぞ。いやいや、そんなのいらないって。じゃあ、はいはい。先日は私を助けてくださってありがとうございました。アルパカのコッパです。恩返しに最高のごちそうを持ってまいりました。どうぞ受け取ってください。色やばいんだけど。とにかく半分消化した草です。体に良いんですよ。反省